わあ、さすがテレビで特集されるだけあるね。ああ、ランチタイムをずらしても意味なかったな。俺はサトル、大学生。食べるのが大好きな彼女、はるかの希望で、有名なうどん屋に来ていた。11時オープンで16時閉店だから、14時半頃なら混雑も落ち着いているのでは?と予想するも、店の外には長蛇の列。幸い、一客だけ待機用の椅子が空いていたので、座りなよ。いや、サトルの方が疲れてるでしょ。じゃあ、お言葉に甘えて。うん、もう一客ぐらいすぐに開くだろうし。ここに来るまでのショッピング中、ずっと荷物持ちをしていた俺が先に座らせてもらった。それからすぐ、俺たちと同じか少し年上くらいのカップルがやってきて、けえ、めちゃ並んでるな。仕方ねえ、待つか。行列を見て顔をしかめた後、俺たちの後ろにつく。それだけなら気にすることもなかったのだが、てかさ、前のカップルなんで男の方が座ってんの?ちょっとやめなよ。俺たちに聞こえるくらいの声でひそひそ話を始めた。まあそう思われても無理ないか。理由を説明したって納得してくれるかわからないだろう。それに連れの女性が一応は注意してくれていたので、スルーを決め込むことに。やがて俺たちは列の先頭まで進み、店員さんが案内に来た。現在混み合っておりまして、4名様掛けのテーブルで相席をお願いしたいのですが、よろしいでしょうか?別にいいよね。おう。しかし、相席の相手というのが、俺たちの前にいた客ではなく、後ろにいたカップルだったのだ。ああ、待ちくたびれたぜ。お冷やください。男性はドカッと座り、店内のバタバタした様子も気に留めず、店員さんを催促。その横で、女性が呆れたようにため息をついている。言わなくても持ってきてくれるでしょ。何なんだこのカップル。思わず心の中でツッコミを入れていると、店員さんが注文を取りに来た。お決まりでしょうか。はい、鳥天ぶっかけうどん2つ、このクーポンで大盛りにしてください。俺の分まで伝えてくれたはるかはスマホでネットのクーポンを見せる。大盛りは男性のお客様の分でよろしいでしょうか。いえ、私の分もお願いします。すると店員さんは少し驚いた表情に。当店のおうどんは結構なボリュームがございますし、鶏天もビッグサイズですので、女性の方には並盛りをお勧めしているのですが。大丈夫です。どちらも大盛りで。申し訳ございません。かしこまりました。はるかが笑顔で答えると、店員さんは注文を紙に書き入れ、別のテーブルへ。はぁ、断られなくてよかったぜ。はるかは小柄で、食が細そうに見えるから、こういうことは珍しくないのだ。だが、このやりとりを目の当たりにしていた例の男性は、はっ、クーポンって、とバカにしたように鼻を鳴らす。いるよね、無料だからとりあえず大盛りにする客。多分バイキングとかでもがっつくだけがっついて、結局残すタイプだろ。食べ物と店に失礼だよな。聞こえよがしにはるかの悪口を言って、隣に座る女性に同意を求めるも、静かにしてってば。相変わらず小声でたしなめられていた。はあ、おどん楽しみ。当の本人も全然ダメージを受けていないのが面白い。やがて俺たちの注文したうどんが到着。鶏天ぶっかけうどんの大盛りがお二つですね。お待たせいたしました。おお、すげえな。鶏天でか。握り拳サイズの鶏天が3つ、うどんを半分隠すように乗っかっており、インパクト大。いただきます。いただきます。こりゃ男でもきつそうだぞと尻込みしながら食べ始めると、めちゃくちゃうまい。うどんはしっかりコシがあるし、鶏天もジューシー。あー、やっぱり余裕で完食できそうだわ。並んで待ったかいあったな。ちらりと横を見ると、はるかも幸せそうにうどんをすすっていた。うん。そんな中、こちらもすでに食べ始めていたカップルの男性が、おい見ろよ、女のくせにズルズルすってるぜ。女がああいう食べ方はねえよな。とまたも水を差すような発言。下品な食い方ってのは周りに迷惑なんだよな。もはや公害レベルじゃね。せっかくのうどんがまずくなるじゃねえか。連れの女性は無言で食べ進めており、男性は相手にされないのが悔しかったのか、もういいや、うどんうめえと汁を飛ばす勢いでうどんをズバズバ。まったく、公害なのはどっちだよ。俺たちは聞こえないふりをしながら黙々と箸を動かし、ペロリと完食。おいしかった、ごちそうさま。ああ、期待以上だったな。
はるかと付き合っているうちに俺の胃袋も鍛えられたってことか。閉店時間も迫り、ようやく混雑が収まったのか、カウンター席には空きも出ていた。この後どうする？なんか甘いもの食べに行きたいな。の新作とか。なるほど、あの生クリームたっぷりのやつね。そうやって一息ついていると、生クリーム、うげ。まだ食事中だったカップルの男性が箸を持ったままボソッとつぶやいた。しかもなんだか顔色が悪い。何を頼んだか見てなかったけど、丼のサイズ的に俺たちと同じ大盛りか。ねえ、食べきれそう？いつの間にか食べ終わっていた連れの女性が不安そうに尋ねる。いや、ぶっちゃけきついわ。ここうどん屋なのに違う店の話をするやつがいたせいで、なんか胸焼けしてきたわ。え、俺たちのせいかよ。男性は開き直ったのか、箸を置いてヘラヘラ。残すのは食べ物とお店に失礼なんじゃなかったの？ああ、俺はクーポン使ってねえし、金を払って大盛りにしたんだからいいんだよ。は？はるか、行こう。険悪な空気になってきたので、俺たちは会計のために席を立った。外に出てサバへ向かおうとすると、カップルもすぐに出てきて。もう我慢できない。他のお客さんに難癖つけといて自分には甘いってどういう矛盾よ、最低。さっきまで冷静だった女性が急に豹変。あ、なんだよお前、いきなりキレて、おかしいんじゃねえのか。女性に怒鳴られ、男性は分かりやすく狼狽していた。おかしいのはあんたの頭よ。あんたなんかと一緒にご飯に行かなきゃいけない私の身にもなってよ。いや、その言い方何？これデートだろ。合コンでしつこかったから仕方なく付き合ってあげてるだけなのに、あんた非常識にも程があるわよ。もう別れるから。女性は男性を置いて走り出し、あっという間に俺たちを抜き去っていく。ま、待ってく、うわ。追いかけようとした男性は食後で体が重かったのか、つまずいて転倒。それを目撃したはるかは盛大に吹き出してしまった。バカ、笑うなって。絡まれる前に逃げるぞ。はるかの手を取ってダッシュする俺。あの人かわいそうだから、この新作をおごってあげようよ。おいおい、悪魔かよ。うどん屋では何を言われても動じなかったが、はるかも内心しっかり根に持っていたらしい。ご視聴ありがとうございました。また見てね。